さあ、N3 は小林達夫がトップで折り返しました。さあ、そしてスタートしていたのは78番 N4 クラス、愛知の松岡紀選手がスタート。アーセントホルデックダンロップ国森タイヤランサーがスタートしていきました。さあ、この N4 クラスはチャンピオン C 選手が今回は SN3 クラスへのエントリーということで、さあ、木瀬選手以外は誰が勝っても初優勝となる、まあ、こんな混戦模様のクラスであります。さあ、優勝経験を持っているドライバーはただ1名だけ。さあ、果たして初優勝が登場するんでありましょうか。 N4 クラス16秒184というタイムから N4 クラスの競技がスタートしております。さあ、そしてコース上外周から79番のさあ岡部隆一、外周から10ベスト48秒ゴールですが、さあ中間マスを1秒上回ってまいりました。そしてスタートは80番は徳島の石本健介選手がスタート。ブリヂストンタックスレッツガルフランサーがスタートしていきました。さあ、まずは岡部が中間ベスト。さあ、石本が540度しっかりと回してくるところ、さあ、その中間トップタイムの岡部が今ゴールチェッカータイムの方が1分15秒681、ベストタイム更新。1分15秒681、トップタイム更新となっております。さあ、コース上開始。さあ、入ってさあ、こちらの岡部の中間号を本番1本上回りました。スタート。ブリヂストンテイクウィンマックスジアロスポーツランサーがスタートしていきました。さあ、まずは戻ってくるのは80番、石本健介、今ゴールチェッカータイム15秒074、ベストタイム更新。1分15秒074とトップタイム更新となっております。さあ、そしてコース上は81、葛西宏一選手、ブリヂストンレイズ、ウィンマックス、ジアロスポルトランナーの走行。さあ、横を向きながら横チームでいっぱい使って降りてきた。さあ、現在トップは石本圭介15秒074、2番手岡部15秒681。さあ、練習から中間ポイント、中間49秒004、さあ、コンパ6秒遅れ。さあ、そしてスタートしていたのは82番、北海道の田辺剛選手がスタート。ダンロップスポーツショップ山田 TRS トラランサーがスタートしていきました。北海道落としていたのエントリー田辺剛選手。さあ、そして戻ってくるのは、さあ、中間ちょっと遅れておりました。さあ、今葛西宏一ボールチェッカータイムの方が1分16秒881、4番手1分16秒881は現在の4番手タイムとなっております。さあ、コース上外から、さあ、中間は49秒3で3セット
さあそしてコース上84番はさあ最終設計男子2番手飯坂、さあ師匠岸井が